入った。あれ味方じゃねえか。いたいた。閉じたよ。あれちょっとそれ、あ、じゃ BX じゃねえ。ちょっと味方しやがってバカ野郎。メレーク森田さん。味方押しされた。最悪や。いい感じのね、森林浴になってますね。これ森林浴。よし、しばらく何も話しませんね。ピンク。はい、今ね、接行して3名ほどこちらに左サイドに回ったらいきなり撃たれてメディック待ちなんですけれども、メディックさんが、はるか彼方にいるので、我々今森林浴状態です。サブゲー中なのに癒されてます。ましてメディックは時間まで来るでしょうか。これだろうな。ピンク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 。ピンク。はい、皆さん頑張ってください。メディック。はい、皆さんまだお出しでいいんですけれども、あ、どうもどうもどうも。こちら3人います。状況を説明いたしますと、まあ我々3人先行してちょっと左サイドに回ってきたんですけれども、ものの見事に乗れまして、このような状況になっています。あ、やっと来た。メディック。さあ、やっと来ました。もう30分くらいずっと待ってなきゃいけないのかと思いましたけど、救いの神が来ました。そうにイエーイ。まあこんな感じで、アウトラスのリフィールこんな感じなんですけども、ね、はい、メディック。はい、こらこら忘れるな。忘れるな。はい、じゃあこれメディックのね、メディックさん来ました。この白いテープを巻いて、復活ということになります。はい、ありがとうございます。はい、やりました。成功したらダメですね。ありがとうございます。じゃあ行きましょうか。はい、ということで生放送やってる場合じゃないですけどみんな白巻いてます。ということでまたね、はい、みんな仲間で、あ、ということで、ね、はい、じゃあまたなんかあったら報告します。よいしょ、さあ行こう。